僕の名前は無職デカ。本日の暑が夏いということで市内をパトロールしていると、仲間からの応援要請がトランシーバーに、無職デカ応答せよ応答せよ。ジジババが早朝ラジオ体操しているところにじゃんけんぽんザリガニが乱入。ハロー前公園で S 級獣害事件が発生。至急応援求むとのこと。そして僕が急いでハロー前公園に向かうと、皆じゃんけんぽんザリガニとのじゃんけん勝負に負けてメンタル崩壊。現場は悲惨な状況に、僕はその光景を見て、やいじゃんけんぽんザリガニ、無職デカとじゃんけん勝負しろいと勝負を挑むと、来たな無職デカ、いいだろうじゃんけんぽんと、いきなり命がけのじゃんけん勝負。果たしてグーかチョキかパーか、確率は3分の1。迷うな、勝負はうんぷてんぷ、ナムさんと、頭がくるくるパーの僕は渾身のパーを出そうとしたその刹那、日頃からグッドポーズを多用していることを思い出し、ギリギリのとこでパーからグッドポーズのグーに変更。そしてじゃんけんぽんザリガニはチョキ、僕はグッドポーズのグーを出しました。そして審判のジジイの判定を仰ぐ両者、無職デカグッドポーズのグーという不正のグーのため、この勝負じゃんけんぽんザリガニの勝利。ウィナーじゃんけんぽんザリガニ、イエーイ。結局僕はじゃんけんぽんザリガニの乱入を止められず、そのショックでメンタル崩壊し泡を吹きながら殉職。そしてじゃんけんぽんザリガニは新米巡査が手で掴んで近くの用水路に放流され、自然に帰っていきました。令和3年この夏、じゃんけん強い人が羨ましいと思った無職デカハイネックでやんす。はい、ということで今回は400人以上を食い殺した恐ろしい虎、人間の味を覚えたライオン、日本史上最悪の残虐グマ、今も生きている殺人巨大ワニといった世界中が戦慄した人食い動物による獣害事件を4つほどご紹介していきたいと思います。では行くでやんす。チャンパーワットの人食い虎事件。チャンパーワットの人食い虎事件は1900年頃にネパールおよびインドで発生した事件で、一頭のベンガルトラによって少なくとも400人以上が犠牲になりました。当初この事件はジャングルを通る人々が何者かによって襲われる、そして付近の住民たちの間で悪魔の仕業や神のたたりの失敗だとする噂が広がっていました。しかし幸運にも逃げ延びることができた生存者の証言から、この事件の犯人が一頭の虎であることが判明します。人々を襲っていた犯人が虎だと分かったことで、人食い虎を狩るためのハンターが送り込まれることになるのですが、一向に成果を上げることはできませんでした。この失敗続きのストレスでバグってしまった一部のハンターは、だから阪神巨人戦のナイター中継見て研究すべきだったんだ、みんな蒙古打線舐めすぎと虎違いで意味不明な内容で他ハンターを批判したとかどうとか、多分巨人ファンのハンターだったんでしょうね。はい。そして人食い虎による犠牲者が200人を超えた頃、ついにネパール政府は国軍を投入したのですが、またしても人食い虎の捕獲や射殺に失敗してしまいます。その後なんとかネパールから人食い虎を追い出すことには成功したのですが、追い出された人食い虎はインドのクマーウーン地方で再び人々を襲い始めます。しかも人食い虎の行動はネパールにいた頃よりも大胆になっていて、日が出ている時間から村の周囲を徘徊し人を襲うようになってしまったことで、村の人々の生活は一変してしまいました。ちなみにこの人食い虎事件の影響でインドのおばちゃんもさすがに虎のプリント T シャツ着なくなったらしいです、多分。しかし1907年にイギリス人のハンタージム・コルベット氏がチャンパーワットの町で人食い虎が16歳の少女を襲い強録した後に残した血痕と足跡を追跡し、人食い虎を射殺することに成功しました。その後人食い虎の死骸を調べた結果、検視の半分を失っていたことが判明し、人食い虎は野生動物を狩ることができなくなったために人間を襲ったのではないかと推測されました。ちなみにこの人食い虎は単独の猛獣による獣害事件の中で最も多くの犠牲者を出した事件として世界的に認知されているそうです。ツァボの人食いライオン事件。ツァボの人食いライオン事件は1898年にイギリス領東アフリカのツァボ川付近で発生した獣害事件で、2頭の人食いライオンによってツァボ川架橋工事を行っていた少なくとも28名の労働者が犠牲になりました。この事件はツァボ川架橋工事の現場総監督を担当していたジョン・ヘンリー・パターソン氏が凶暴なライオンが現れたとの噂を耳にしたことから始まります。ただパターソン氏が工事現場でその噂話を聞き耳立ててた際、入りたての猿の交通警備員が無駄にピッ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 と笛吹いててうるさいと思い、その猿往復ビンタしたらしいです。
当初パターソン氏はあくまでも噂だろうと考えていましたが、ある日の夜、一人の労働者がライオンによって襲われ強録されてしまいます。そして自らの目でその遺体を確認したパターソン氏はライオンの襲撃に備えて様々な策を練りますが、犠牲者の数は増えていく一方でした。その後、恐怖に襲われた労働者たちがツァボ川付近から逃げ出してしまったことで、ツァボ川確保工事は中断され、警察長官のファーカー氏とインド兵20名ほどが現場へ派遣されました。ちなみに僕はこの勇敢な男たちを応援すべく友人のダルシム誘って一緒に現場に向かおうとしましたが、ダルシムの野郎ヨガーと言ってヨガテレポートで僕を置いて先行っちゃいました。そのため事態は収束へ向かうかと思われましたが、2頭の人食いライオンの駆除は難航し、狩猟隊を結成して人食いライオンを追跡するも成果を上げることはできませんでした。そして2頭の人食いライオンの駆除に失敗したファーカー氏とインド兵は帰国し、パターソン氏のみが2頭の人食いライオンが頻繁に現れるツァボ川付近に残されるという絶望的な状況に陥ります。なおこの時パターソン氏の唯一の癒しは熱盛をプレイすることだったとか、きっと。しかしパターソン氏は諦めず決死の覚悟で2頭の人食いライオンの射殺に成功しました。その後パターソン氏は英雄と称えられ、人食いライオンを恐れてツァボ川付近から逃亡した労働者たちも戻ってきたことで、当初予定されていたツァボ川確保工事は無事に再開されました。この時僕も交通警備員として出戻りしようとピッピッピーピッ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 と笛吹きながらパターソン氏にお願いしたら、猿はやかましいからいらんと出戻り拒否され、僕はむせび泣きしました。ちなみにこの2頭の人食いライオンが人間を襲った理由は、高齢のライオンが狩りやすい人間の味を覚えてしまったからではないかと考えられています。また射殺された2頭の人食いライオンは剥製となってシカゴのフィールド自然史博物館に展示されているようです。三毛別ヒグマ事件。三毛別ヒグマ事件は1915年12月9日から12月14日にかけて北海道の苫前村三毛別で発生した日本史上最悪の有害事件です。つまり日本中を困らせたとんでもない事件ということなんです。はい、この事件は1匹の巨大なエゾヒグマが人食いクマとして次々と民家を襲い、7名が死亡、3名が重傷を負いました。事の始まりは12月9日、民家の窓を破って屋内に侵入したとみられる巨大人食いグマに1人の少年が襲われて強録され、同じ家にいた女性がなんと巨大人食いグマに連れ去られてしまいました。そして翌日の12月10日、巨大人食いグマ退治と連れ去られた女性を捜索奪還するために数十名ほどの捜索隊が結成されたのですが、連れ去られた女性は無残な姿で遺体として発見されました。その後巨大人食いグマに強録された女性の通夜が行われたのですが、なんとそこに再び巨大人食いグマが現れ、最終的に付近にいた妊婦とお腹にいた胎児を含めた5人を強録し、3人に重傷を負わせました。なおこの恐ろしい巨大人食いグマは人間の味を覚えてしまい、食料として保存していた女性の遺体を奪い返しに来たと考えられています。それから数日が経った12月12日、巨大人食いグマとの本格的な戦いに備えるため警察によって討伐隊が組織され、13日には歩兵第28連隊の将兵30名が出動しました。なおこの討伐隊に僕とキリンさんも兵隊になりたいと志願しましたが、討伐隊隊長にお前らは山にエロ本と求人情報誌探し目的で兵隊志願してるのバレバレだからダメだ、戦力にならん無職と童貞は去れとガチめに切れられて追い出されました。そんな中12月14日、討伐隊とは別で行動していた漁師の山本平吉氏が山の頂上付近で巨大人食いグマを発見し、200メートルほど離れたところから2発の銃弾を放った結果、1発目は心臓付近、2発目は頭部に命中し、見事巨大人食いグマを撃ち強録することに成功しました。その後集落に降ろされた巨大人食いグマは解剖された後、毛皮や頭蓋骨などが誰かの手に渡ったようですが、現在は行方不明になっているそうです。僕の予想だとバキのヤシャザルが収集癖あるんで、あの猿が持ってると思います、おそらく。ちなみにこの事件は後に小説や漫画、映画などで取り上げられ、多くの人々に知れ渡りました。ギュスターブ事件。ギュスターブ事件は東アフリカにあるブルンジ共和国で発生した事件で、タンガニーガ湖およびルジジ川に生息する巨大な人食いワニによって約300人以上の人々が犠牲になった事件です。この巨大な人食いワニはギュスターブと名前が付けられた巨大なナイルワニで、ギュスターブという名前は現地で人食いワニの研究をしていたフランス人男性のパトリス・フェイ氏によって命名されました。なお現地の人曰く、パトリスは生命判断の本とか見てめっちゃ画数とか気にして名付けてたよらしいです。多分
そんなギュスターブは推定体長6メートル、推定体重1トンを超える超大型のワニで、一説によると大人のカバオも捕食したそうです。この説に対しカバたちは深刻な顔しながら、そんなカバなと言っていました。ちなみにギュスターブが属するナイルワニは様々な種類が存在するワニの中でも大型に分類されるのですが、通常のナイルワニの体長は4メートルほどで、5メートルを超えるとかなりの大型個体と言われています。余談ですが、キリンさんが使ってるスマホは全長5メートルなので、周囲のみんなの意見がでかすぎて迷惑だし恥ずかしいから早く買い替えてほしいと一致団結しています。またギュスターブが人を襲うようになった原因にはいくつかの説があると言われています。一つ目はブルンジ共和国で起きた内戦の際に川に遺棄されて人間の遺体を食べて味を覚えたためという説で、二つ目は体が大きくなりすぎたために動きが鈍くなり、動きが俊敏な獲物を捕食できなくなったためという説です。とはいえどちらにせよ人間に危害を加えるギュスターブを放っておくわけにはいかず、過去に何度か駆除や捕獲のための作戦が試みられましたが、全て失敗に終わっています。ちなみに僕もこのギュスターブ討伐作戦のバイト募集に応募して面接受けましたが、自己 PR で僕は生粋のマザーカーですと間違えて言ってしまい不採用になりました。またギュスターブの体には銃弾や刃物によって付けられたいくつかの傷があるものの、致命傷を与えるには至らず、仕掛けた罠も全てすり抜けられてしまったようです。これには罠を仕掛けた現地民も罠しちゃったそうです。20しか勝たん。なお地元住民の証言によると、ギュスターブが人間を襲うのは捕食のためだけではなく快楽のためだとも言われており、その話を裏付けるようにギュスターブに襲われた人の中には捕食されずにただ強録されただけの例も存在しています。ちなみに2015年無色月に地元住民がギュスターブの姿を目撃しているため、今もなお凶悪な人食いワニは人間を襲うために身を潜めて生き続けているかもしれないと言われています。ということで今回こんな感じなんですけど、この動画見て農家のじいさんばあさんやい、宇治の畑もイノシシに作物荒らされっからそろそろ電気柵つけっかい。農家のばあさん、そうだね農協の担当者さ今度相談してみるべよ。飼い犬のポチという出来事が夕食時に繰り広げられた農家の皆様も高評価、チャンネル登録、ベルマークの通知登録の3点お願いするでやす。あと他にもいろいろやったので概要欄をチェックよろしくです。終わりでやす。お疲れ様です。土下座ブレイクの時間なんですけど、本日も動画のご視聴ありがとうございます。いつも高評価、そして低評価、そしていろいろなコメントですね。はい、皆様のコメント読ませていただいてます。ありがとうございます。はい、本当に感謝感激、雨無色っていうような感じなんですけども、はい、本日はですね、ですね、カツオのたたき論争っていうのがちょっと僕の中で話題になってたんですけども、これどういう論争かというと、カツオのたたきっていうのがスーパーなどで売られてると思うんですけども、そのカツオのたたきに大体ですね、その生姜と、カツオのたたきのタレっていうのが、ついてると思うんですよ。それで食べるのももちろん美味しいんですけど、ちょっと僕的にはなんですけど、カツオのたたきは、やっぱり醤油とわさびがなんか一番美味しいんですよね。その生姜でさっぱりっていうのもいいんですけど、やっぱりわさびのツーンとした感じをやっぱり刺身は味わいたいなっていうところで、ちょっと好きなんですよね。あとそれネギつけてちゃちゃっと食って、でもたまにこれ邪道なんですよ。ニンニクとかでも食べちゃったりする時もあるんですよ。はいででもさっぱりした時はポン酢でもいいんですけどね。でもどれが一番美味しく食べられるのかっていうと、やっぱり醤油とわさびがなんかオーソドックスで一番うまいかなって感じてはいるんですよ。なんで、この件についてやっぱりちょっと視聴者様は、そのカツオのたたきですね。何で一番食べるのが美味しいのかっていうのをぜひちょっと教えていただきたいなと思いまして、本日お話しさせていただきました。よろしければ、お手付けの時にコメント欄に書いていただければと思います。はい。ということで本日の動画のご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。